4月17日生まれの君へ。誕生日おめでとう。もっと僕は君について知りたい。君は今何を考えているの？何を欲しいと思っている？どんな場所に行きたいの？誰と会いたいの？そんな素直な君の声を僕は素直に聞きたい。そうやって僕が君の心に耳を傾けることを許してくれた。やっと心を開いてくれた。君のこれまでの人生で幾度も波を乗り越えて今の君になれたんだね。君は素直に僕に告げる。私は本当はと。もっと話して、もっと君の心を見せて。そうしたら僕は君の願いをもっとしっかり叶えられる。この現実から感じた君の思いを形にするのは僕の役目。だから遠慮しないで、語りかけてよ。君がこれまで見たどれよりももっと大きな花束を君にあげる。君が目を丸くして驚いて、嬉しくて飛び上がるような。誕生日おめでとう。さあしっかりと手をつないだ君と僕とで、世界を震わせる美しい音楽を奏でよう。